はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。ヤッスーでございます。白血病と予防生活の気晴らしいね、自宅から動画を配信していきます。でこの動画でね、僕みたいな白血病がになってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご家族、お友達が元気になってまいりますように頑張っていきます。そして皆さん、この動画配信のきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いいたします。はい、昨日の報道ステーション、2月19日の、報道ステーションはね、皆さんご覧になられましたでしょうかね、見ていただきましたですかね。僕が見ていただきましたというのもおかしな話なんですけども、池江璃花子さんがね、出演されてたんですよ。おとついか。おとついには、自身のね、ツイッターと、インスタグラムで、出演しますんで、ニュースステーションで、じゃないわ、ニュースステーションの前の番組は、年齢がわかるな、まあいいか。その報道ステーションで出演しますので、ぜひ見てくださいとね、お知らせがあったんで、僕はもう絶対に見なあかんなと思ってね、見させてもらったんですよ。なので、その、松岡修造さんがね、インタビュアーでね、一緒に対談されてたんですけども、そこのところでね、やっぱ、すごいいい言葉かなっていうのがね、最初に出てて、やっぱね、ここにいることが奇跡だし、生きていることが奇跡とね、話しました。まあ、海外でね、池江さんはね、練習してて、体調不良になって、で日本に帰ってきて病院に行ってね、検査したら、急性リンパ性白血病とね告げられて、先生から抗がん剤治療をします、抗がん剤治療で髪の毛が全部抜けますとね言われたのがね、一番ショックだったみたいで、そこでね大泣きしたとね言ってましたね。いや、そらショックですよね。大泣きもしますよ。そら僕もね、言われた時はね、言葉を失いましたもんね。僕自身がね、そう、戦国じゃないわ、告げられた時はね、まあ、池江さんはね、最初はショックでね、信じられへんかったけど、その病室に帰るとね、案外こう、ケロッとしてたみたいで、まあ、特にそこまで深く考えなかったとね、言ってました。病気になったら、頑張るしかないとね、気持ちを切り替えるしかないとね、お話しされてました。うん、でもね、なんかそんな気持ちね、すごいわかる気がするんですよね。めっちゃわかるんですよ。まあ、僕もね、最初はショックすぎて何が起こってるか、もう理解できなかったんですけどね。まあ、僕の場合は最初はね、町のお医者さんに行って、まあ、症状を伝えたらね、血液検査をされて、次の日の夕方に電話があって、携帯に電話があって、ヤスさん、これ白血病も考えなきませんよってね、言われたんですけど、電話越しでね、はぁ、こいつ何言ってんねんってこう思いながら、まっすぐに来いって言われたんで、まあ、来いとは言われてないですけども、伝えないことが、伝えないといけないことがあるので、すぐ来てくださいとね、言われて、まあ、仕事中やったけどね、オーナーに話したら、こう、今すぐ行きなさいとね、言ってくれてね、病院に向かいました。ほんで、まあ、病院についてですよ。なんか、難しい話をされて、まあ、次の日にはね、わけわからんまま紹介状を持ってですよ。大学病院に行ったら、これは、急性骨髄性白血病です。すぐに入院しておられます。とね、告げられたんです。まあ、いきなり言われるんですよ。まあ、わけわからんですよ、ほんまに。まあ、ほんで、それをね、聞いたらね、まあ、親とオーナーに連絡するわけですよ。もうね、その時はね、すでにね、僕ね、冷静なんです。告げられた後なんでね、あ、連絡せなあかんわってこういう気持ちに切り替わってたんで、 LINE 電話すらしたらよかったんですけど、 LINE でね、こう文章を打ちながら送ったら、まあ、すぐ電話かかってきたっていう状態だったんです。で、まあ、ね、逆にこう告げられた親とオーナーはね、が取り乱した感じになってましたけど、まあ、それはそうだと思うんですよ。逆の立場なら僕だってそうなります、絶対に。ほんで、池江さんはね、その急性リンパ系白血病だったということもね、初めてね、明かしてくれましたね。で、その当時のね、白血病を告げられた時をね、池江さん振り返ってて、まあ、全然ショックではないと。入院して、入る服がたくさん増えて嬉しいとね、よく話してました、明るくね。痩せてね、やっぱり体力もまあ減るんですけど、筋肉も抗がん剤の影響でね、すごい落ちるんですね。だからそれでやっぱり体細くなるんです。それで、入る服が増えて嬉しいって言ってましたけどね、やっぱそこ女の子やなと思いますね。19歳なんでね、まだまだ若い子なんでね。で、まあ、そのね、インタビューはまだ続くんですけどね、こんなことも言ってましたね。なんかこう雰囲気がパッと変わってね、こう世界記録まであともう少し、ランキングも世界1位、
東京オリンピックで金メダル候補はね言われ続けて、もう自分でもわからないけどどこかでプレッシャーがあって、もうオリンピックについて考えなくてもいいんだとなりました。自分は意外とプレッシャーを感じていたんだなとね、メダルという言葉からね解放されてポジティブに切り替えられたと言ってました。結構追い込まれたんですよね、池江さんもね、まあ、そらそうでしょうね。まあ池江さんのようにね世界で戦ってるわけじゃないですけど、僕はね戦ってないですけど、僕も少しだけね思ったんですよ。ちょっとね当時ね、あの僕も公私ともにいろいろありまして、あの人生の分かれ道の選択をせなあかんかった時期でもあって、まあ結構ねメンタルがボロボロやったんですよ。ほんでまあ結果的にはいい選択ができたと、まあ僕は思ってるんですけども、まあ、それをきっかけにこうね仕事に対して目標をね今まで以上により細かく意識しだしてですね、まあ、それに向かって一日一日のレッスンをね計画を立てて、それに沿って進めてるとこやって、まあ子供もいてるしね頑張ってやるしかないと、テンションも上がってね調子も良かったんです。時期的にはね当時3月やったので、卒業式でしょう、で卒園式のシーズンでね予約もいっぱいでしたし、まあ翌月の4月になったらですよ、入学式入園式ね新学期が始まるので、その美容室はね忙しくなるもんなんです。でそんな時にですよ、あの急性骨髄性白血病とね言われたんです。まあね、僕はその池江さんのようにねオリンピックで金メダルを期待されてるわけじゃないし、あの、ね、世界中からのプレッシャーを感じてるわけじゃないですけども、あのちょっとの間だけでも何も考えずに病院で寝れるんやってねちょっとだけね思ってしまいました。まあ、そんなことね思ったらダメなんですけどもね、まあ、ちょっとだけねちょっとだけ休めるわとね思いました。まあでもそんなテンションもねつかの間やったんですけどね、抗がん剤が始まったらそれどころじゃなかったですからね本当に。でもこれまで動画でもね何回もお伝えしてますけども、その本当に辛かったです。まあ、池江さんも言ってましたけどね、この辛い思いをしてる自分をね見られるのが嫌なところがねちょっとあったんですよ。あの僕の時はねその家族やオーナーやね友達がお見舞いにねあの来てくれる時は面会制限が解除されている時なので、まあそれなりにちょっと元気なんですけども、そんな時でも安心させたいなっていうのがあって元気にしてました。逆に言うと元気にできない時はね面会できない状態なので本当に元気じゃないんですよ。で、まあ、頼れる人がね言えるいていないわけじゃないんですけど、これはね入院してる患者さんらのやっぱり心理的なことやと思います。でまあ、その池江さんはね、水泳で結果を出してきてて、周りからも期待値がねすごい高いこともね感じていてね、病気中もね辛いとね言えなかったみたいです。こう辛いしんどいここが痛いとかね言わなかったから、それが結構溜まっててね、あのしんどい時がねあったこともね言ってました。抗がん剤でね吐き気がすごくて一日中トイレから出てこれないこととかね、あの髪の毛が抜けてしまってショックやったこととかね、もうなんでこんな辛い思いをしないといけないんだろうと、人が感じる苦しいとは比じゃないレベルが違う苦しさなんだろうなと、こんな辛い思いをするんなら死んだ方がマシだ、人によって苦しさの度合いは違うと思うんですけど、こんな経験二度としないだろうという経験をしました。いろいろと思うことがあって素直になれなかったりしたけど、でもやっぱり最終的には家族関係者の支えがなかったら絶対に乗り切れなかったとね、当時の心境をねお話しされてました。抗がん剤というのはね池江さんのようにね世界と戦ってきたどれだけ強い人でもここまでになるほどね人を変えてしまうものだったんですよね。あのツイッターでもねこんなこともねツイートしてましたね。思ってたより数十倍数百倍数千倍しんどいです。3日間以上もご飯も食べれてない日が続いてます。でも負けたくないとねツイートしましたけども、でもずっとねいつか終わる、この辛いのがずっと続くわけじゃないとね前向きな言葉をこう唱えて続けていたようです。でそしてねこんなこともねお話しされてました。退院してからは、目標は24年の、2024年ですね2024年のパリオリンピック、その次も出ます。その頃はまだ私は28歳なので現在はまだ泳げるまでは行ってないですけど、大学でトレーニングも始めてます。筋肉が落ちすぎて取り戻そうと必死で筋肉痛がひどいです。
寝てる時に夢の中で泳いでる自分がいてるけど、過去の大会で出した記録よりもハイスコアで泳いでるんです、ね、え夢の中でもこう自分の復活をねイメージできてるっていうのがね、さすが世界で戦ってる人やな、違うなとね思いましたね。番組の最後ではねこういうふうにねおっしゃってました。病気になって1ミリも良かったとは思わないですが、病気になって学んだことが多いから、自分がどういう立場でどういう気持ちで生きていくべきなのか考えさせられた。自分の人生においてはすごくターニングポイントになったとね。そしてね伝えたいこととしてね、ここにいてることがね奇跡だし、生きていることが奇跡。この番組を見ていただいている方でそういう病気の方たちにね、絶対に希望を持って、治療に励んでほしい。ここまで元気になれた人間もいるんだから、あなたも元気になれるよと伝えたいとね、締めくくってました。いやーでもねやっぱこういう方だからこそね、ご覧になられてる皆さんにとってすごい心に伝わることがあると思います。ね、僕なんかすごい力にはなれませんけども、でも頑張っ 僕自身もまあ、克服してる途中でね、治療中なんですけども、まあ、今現時点ではここまで元気になれてますんで、やっぱ皆さんね、今病気されてる方もね、絶対ね、希望を持ってね、治療に励んでほしいと思います。今日は以上になります。最後まで見ていただきましてありがとうございました。この動画がいいと思いましたら、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。そしてね、この動画、このチャンネルがよりたくさんの方々に届きますことを願っております。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。僕は元気でーす。